サイレンどれでしたっけ？あ、これだ。なんか私のサイレン違うんですけど、なんか私のサイレン癖があるんですけどこれなんか私の知ってるサイレンじゃないんですけど、これポケモンの鳴き声クズみたいなばっかり出るんですけど、なんかサイレンの癖強いですよねこれ。どのボタンだ？あ、来たかもしれない。これだね。知ってるやつ来た。来たぞ知ってるやつ。わかる。コロトックの鳴き声に似てた。